今日は苔の生態の専門家上野武さんにお話を伺います。よろしくお願いします。よろしくお願いします。苔って根っこがないじゃないですか。はいはい、花根っていうのがあるけども、普通の植物は根から水を吸収するんだけども、苔はなんかそういう水の吸い方とかっていうのは全然違うんですよね。違いますね。そう根から吸うっていうわけではないですよね。よく言われるのは体の表面から吸うっていうことなんですけど、空気中の水分、例えば水蒸気とかをいかに捉えるかっていうことを苔は目指していて、そのための仕組みが葉の先端に透明線があるとか、その葉の先端が尖ってるとか、その葉の周りに虚子があるとか、尖ってる突起があるじゃないですか。そういう構造があって、そういう構造があると空気中の本当微細なその水分っていうか、水蒸気って言った方がいいのかな、それを尖ってるところで集めやすいんですよね。粒が小さいものを細かなその毛のような構造で捉えることで、そこからどんどんとその水分が集まってくるっていうか、そういう仕組みをいろんな苔が備えてると思うんですよ。でもそこだけで水分を得てるかというとそんなことはなく、花根があることによってその水を集めてくるとかいうのがあるんですけどね、基本は体の表面から吸う。雨がさーっと降った時に吸うっていうだけじゃなくて、水蒸気とか霧がかかっていたりっていうのを効率的にこう集めやすいような葉っぱの構造だとかってことになっている。そうなんですよ。そうだと私は認識してますね。いろいろなところから水分を得ようとしてるってことなんですね。だから土そう壌が濡れていることも一応意味はあるんですよね。土壌からも吸える。ただ何段階にもわたって水をこう獲得するっていう仕組みを備えていると思うんですよね。そもそも苔っていうのはやっぱり乾かしたら枯れちゃうものなんですかね。乾かしたら枯れることはないんですね。基本ないですね。それはどの苔でもですかね。基本はそうですね。基本はないです。ただ環境によってその能力がより高い種類もいれば、そこまで高くない種類もいればっていうその程度の差はあると思うんですけど、基本的には備わっているんじゃないかなっていうのは私の認識ですね。生えてる環境ってことですかね。そうですね。乾きやすいような、例えばアスファルトの上に生えてるような銀苔だとか、ああいう子らだったらもう乾きやすいのに強かったりとか、沢沿いとか水辺に生えてるようなのだったら乾きには弱いっていうイメージで、相対的には。でもやっぱ水辺にいるような種類でも乾いても平気だったりするんですか？基本は平気なんですけど、つまりその一回じゃ乾いたら絶対枯れるかっていうと、そんなことはないとは思います。それはその乾き方によるんですよね。ゆっくり乾くっていうことであれば、そこまで大きなそのダメージはないかもしれないですけど、急に乾くっていうことになるとやっぱりダメージはあるとは思いますね。乾くスピード、程度、一つの指標がスピードですね。そういって種類の苔が家の中の環境で、例えば暖房とかの風がバーッと当たってて急激に乾くみたいなことがあるとダメージが出たりとかってもありますよね。それはそうですね。なるほど。そうするとそういう急激な変化に水辺の苔とか常にウェットなところに生えてる苔ほど耐える能力がちょっと低めかなっていうそういう傾向がありますね。ちなみにこの完全に水が抜けた状態っていうのは生命活動はしてないんですよね。してません。だからこの状態で光合成したりこの状態で育つってわけではないってことですね。休眠してお休み、休眠するっていうことでいいと思いますね。休眠っていう言葉を使うとね、なんか寝てるっていう言葉のイメージは呼吸はしてるんじゃないかとか思うかもしれないですけど、代謝は何もしてないっていう状態です。もう活動を停止してる。活動停止。人間とか動物が寝てますよっていう状態ではなくて、もう呼吸も一切してない活動停止の状態。それが雨とか水をもらった時にまた活動を再開するっていう。水がないのでね、代謝のしようがないんですよ。なるほど。
水とともに生きてるっていうことでもありますよね。普段こう野外でよく観察されてるじゃないですか。同じ種類の苔がこう乾く場所と、結構常にウェットな場所と、形態として違いがあったりするもんですか？違います。全然違う。乾いたとこにいる苔はより小さくなるで、よりそのコロニーとしてはギュッとこう詰まってくるし、で湿ったところに生えてる苔はより徒長するし、そのコロニーのその形もよりルースになるというか、じゃあふわっとなりますよね。それはもう茎の葉っぱと葉っぱの間が短くなる。そう、乾いたところにいるやつは短くなるっていうことだし、その湿ったところは長くなったりしますよね。なるほど。テラリウムの場合より湿ってるので、徒長みたいな感じで間がこう伸びていっちゃうみたいなこともあるのかもしれないですよね。水があれば、次は光を求めてとか、二酸化炭素を求めてっていうことだと思うんですよ。水がなければまず水をどう確保するかっていうことがその生きていくために必要なことなので、水を確保するためにギュッとしてる。ギュッとしてるというか、そうなることでうまく水を獲得しやすかったり、水を保持できたりっていうことにつながるんじゃないかなと思いますね。水があればその光をどう受け取るかとか、水から離れることによってより二酸化炭素をね、空気に触れる部分が多くなったりとかっていうことにつながると思うんですけど、ふわっとなった方がそうですね、光が当たる面積も増えますもんね。大体その大きい、ふわっと育つギュッとなるっていうのはどの苔でも同じような傾向としてある感じ、と思います。その基本のパターンとしては。テラリウムって乾燥状態をあまり作らない環境になってるんですよ。それっていうのはどうなんですかね。逆にその乾燥する時期があった方がいいのかとか、乾燥する時期とか濡れていい時期とかっていうのを繰り返すことによってなんか植物としてこう締まった体になってるとか、なんかそういったこともあるのかなと思ったり。確かにね、乾いた時期が必要かどうかはわからないですね。わからないんだけど、その乾いたところで、乾く条件があるところで生育することでよりその乾燥した環境でうまく生きられるような形になるってことはありますよね。でもそれがじゃあ必要なのかって言われると、その生きるために必要かどうかっていうことではないですよね。ずっとその水が与えられる環境で徒長するような形になったとしても、ずっと水があるっていうことが続くならば、その形がその場所でより生きられる形なので、その乾くことが必要かというとそうではないような気がしますね。日向に生えている砂苔とか金苔とかそういうのは強い光の中で光合成するもんだと思ってたんですよ。でも本によるとそうでもないんじゃないかっていう、その辺のお話をちょっと聞かせていただけますか。これ水との関係でもあるんですけど、結局その苔が水を得て活動している条件っていうのが、雨が降ってるとか、朝露が降りてる時とか、そうするとその時の光の条件って必ずしも強くないわけですよ。日向に生えていたとしても。なのでその水がある時により効率よく光合成をしようとすると、弱い光の下で弱い光条件でうまく光合成が行えるようになっているっていうのが理にかなっていることなので、日向に生えているんだけども、弱い光の下でうまく光合成が行えるような仕組みを持っていると。結局活動している時の光条件がどういう光条件なのかっていうことですよね。雨が降ってる時とか、朝早い時間帯とかっていう時は光弱いので、そこでうまく光合成が行えるようにっていうことなんだろうと思うんですよね。
より苔の場合だともう光が強くなっていくと水分が抜けて乾燥しちゃうので、その時はもう代謝をやめてる状態。そうそうそう、もちろんね光が強い時に湿ってる時もありますよ、でもその量的な比較をすると、より弱い光条件の時に湿った状態でいるっていうことだと思うんですよね。そういうふうな観点で見ると、木の下に生えているようなもともと日陰に生えている苔と日向に生えている苔と光合成する時の光の強さとかっていうのはそんなにズレはない。砂苔は強い光で育てなきゃいけない、ヒノキ苔はすごい弱い光で育てなきゃいけないっていうイメージでいたんですけど、光合成するところの光のラインは結構近い。そうですね、近いと思いますね。もちろん例外もたくさんあるんですけど、近いと思ってもいいと思いますね。朝日の時間帯って結構短いですよね。短時間でもいいってことなんですかね。短時間でもいいんですよね。いいっていうかもう短時間でしかできない。結局濡れてる時にいかにその光合成するかとか成長するかっていうことなので、まあ仕方ないんですかね。あとその強い光の下でたくさん光合成をしようと思うと、どうしてもそれ用のその仕組みを作らなきゃいけないわけじゃないですか。その細胞の中に、そうするとやっぱり窒素がたくさん必要だったりとかするわけで、でも苔が生えてる場所にそんな窒素とかあまりないのでね、その空気中をこう漂っている窒素分を吸着して、それを窒素源にしてるっていうことがまあ多いので、やっぱり少ない窒素を使ってよりよく生きるっていうことを考えても、やっぱり弱い光の下でよりよく光合成を行えるっていうことがいいんじゃないかなと思うんですけどね。なるほど。強い光の時間帯の光で例えば湿っていてもあまり光合成はできないんですかね、逆に。できなくはないんですけど、強い光が光合成をするっていうことに対する阻害をするというか、ダメージを及ぼすってことがあるんじゃないかなと思いますね。強い光はあんまりいらないんじゃないかなと思うんですよ。なるほど。で実際その強い光が当たらないように乾いた環境に生えてる苔たちはいろんなその工夫をしてるというか、銀苔もそうだし、砂苔も葉の先端が白いとかっていうことがあって光を反射するとか、あるいはより黒っぽいとか赤っぽいとかっていう苔もあったりして、それらはこの細胞液が色づいていて、細胞にその強い光が当たらないようになってるんですよね。だから強い光が細胞の中に入らないような仕組みっていうのはあるので、あったら逆にマイナスになるっていう。なるほど、ダメージが出てくる。そうですよね。日向に生えている苔たちっていうのは、もう日向を好んで出てきてるっていうよりは、彼らがそこでも生きていけるからっていうような、他の植物がいないしっていう、過酷なんですよ、そういうところって。そうですよね。そこで強い光が当たってもそれをうまくこう緩和するとか、日向を好んでというよりは日向を防御できる仕組みを持っていて日向でやりくりしてるっていう。乾燥もそうですよね。そうですね。なんかそういったところに生えてるともうそこが好きなんだろうから、砂苔には太陽光に近い光をガンガン当ててあげなきゃっていう気になっちゃうんですけども、そうでもない。それは必要ない。誰でもその苔の美しさとか毛中に生きてる様子とかっていうのを見て、なんかそこからこう感じ取るっていうかね、身近な自然に触れる第一歩っていう。北八ヶ岳でやられてるのはどっちかっていうとその観察会って方なんですね。それはちゃんとがっつり解説、森林の中でどういう役割を果たしているかとか、そういうところに興味があるし、そういうことをこう伝えたい。なるほど。ますね。苔を見るっていうことは、ぜひ体験していただきたいなと思います。ルーペを使ってみるので、全然こう普段認識していない
世界を見ることになるんですよ。視点が変わるので、その視点が変わるっていう経験もすごく面白いんですよ。苔を見る、その苔そのものを見てっていうことももちろんあるし、苔を見るっていうその行為を通じて視点が変わった時に全然違う世界が見えてくるっていうことがあるので、それをこう経験していただきたいなっていうのもありますよね。私にとって苔とは、地球の生命とか自然、もう大自然ですね、それの象徴だと思っていて、もうここにもう地球の生命とか地球のこう自然がギュッとこう詰まってるっていうふうに見てます。そこに謎がいっぱいあるし、いろんなものを与えてくれますよね。それ今実験中なんですよね。そうですね。いつもやったんですか？それ日付。これ楽しいですね。発見した感じになりますよね。胞子体出てる。胞子体、はい、出てます。すごい。これ嬉しいですよね。